こんばんは。ご視聴いただきありがとうございます。マットキットでございます。ありがとうございます。ではでは、まずは、自己紹介の方からいきましょうかね。はい、じゃあしんちゃんからお願いします。はい、しんです。よろしくお願いします。はい、りんです。よろしくお願いします。ゆうたです。よろしくお願いします。はい、まつきです。お願いします。ゆうきです。お願いします。さあ、今日はですね、はい、この後23時にプレミア公開される僕たちのフィフスシングルゴールドメダルのミュージックビデオをですね、一足先にアクセルのみんなと見てしまおうというスペシャル番組を目指す。素晴らしいね。先行ですよ、ね、先行公開ということで、うん、いや今ね、僕たちもさっきまでね、イベントをやっておりまして、はい、そうね、今もう駆け足でもうダッシュで来たわけです、うん、走ったね。はい、走りましたよ。めちゃくちゃ走った。そしてそして今日はですね、はい、ゆうたさん、うん、お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。おい、GG。 おい、GG。 一切言えなかった。おい、GG。 一切言えなかった。お前、これからゲームでやりますよ。おい、GG。 一年間それ言ったら、お前、結構この人。違う、そしたら、リンと、あれだ。あ、違う。じゃあ、俺と今、リンもういいよ、この話が。お疲れ様です。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。また、何かありましたら、よろしくお願いします。いいよ、それは。はい。さあ、ということでですね、はい、まあまあ、まずはね、うん、ちょっとまずは、うん、はい、ゆうたさんと誕生日をお祝いしようかなと。おめでとう。俺の話ですね。はい、じゃあちょっと俺準備してきていいですか。あ、いいですか。毎回準備やるよ。なんだろう、何が来んだろう。なんだろうね。チラチラチラ。何だろうね。何が来んだろうね。なんだろうね。誕生日って何だろう。最後に書いてある。最後に書いてある。何が来んだろう。最後に書いてあるんだよ。何が来るか全然想像つかないよ。何が来るか書いてあるんだよ。なんか、なんか持ってる。ハッピーバースデートゥーユー。ハッピーバースデートゥーユー。じゃあまあちょっとね、うん、ちょっとつつきながら、うん、つつけないからこれちょっとつつけないこれは目で楽しむっていいよ。ああ、そうこれ目で楽しむ。これ食えないから食べてる雰囲気で、うん、食べてる雰囲気でいきましょうか。これ角いいんだよ。ちょくすっけど美しい。美しい。ほらシュッてなっておりますけど、はい、さあゆうたさん28歳ということで、うん、どうですか。なんか今年の、まあ、28歳になって、うん、目標だったり、まあ、今年1年こういう感じにしていこうかなみたいな、うん、ああ、それはそうです。会社は潰さないことです。シンプルだって、まあ、32年度も60歳だシンプルに会社を潰さないこと。28歳にして、はい、やっぱりあちょっと借金を持ってなきゃいけないんでね。44もんね。なんでなんでなんでやめて、やめてください。やめてください。62年度も100歳だよ。じゃあ、ね、どうぞ。本当のところは本当のところですか、うん、まあちょっとね、より大きいステージに、うん、はいはいはい、ドキドキいけるようになるのが僕の夢なので、うん、つまんないなぁ、なんかもっとなんか、あるじゃない。もう一声、もう一声、なんかありきたりな感じで、なんかちょっとなんかそれ、よそ行きのやつ、破天荒キャラで。ほんと、うん、じゃあまあ酒飲んでいや、それ毎日飲んだくるで毎日喋りたんだね、それは。遊んでいきたいなと、思っております。ありがとうございます。ちなみに今日さ、ライブ中の MC でも話してたけどさ、うん、本当はなんか休みたかったみたいな。あ、そりゃそうでしょ。誕生日休みたいって思いよんねん。お前休みたかった。いや、本当は俺も一緒に行きたいか。そうなんだ。俺は一緒に行きたくないな。あ、みんな聞いたか。聞いた。俺たちの親友だぞ。なげねえだな。感情失ってるね。ゼロ時のタイミングどうしてた。ゼロ時のタイミングは何もしてなくて、で、6分ぐらいに誕生日だって気づいてツイートしたすぐ。あ、そうだね。じゃあ普通にでもなんかワクワク感がやっぱちょっと減ってくるよね。そりゃそうだよね。そりゃそうだよ。19から20歳になる時とかさ、もうめちゃくちゃドキドキしてる。確かに、やっぱ28
から21とかさ、日をこう年を重ねるにつれてやっぱな、なくなってくるよね。確かにそうね、うん、あと年越すのとちょっと違うじゃん。年越しのさ、ワクワク感はさ、うん、割と毎年あるけどさ、うん、なんか誕生日迎えるワクワク感はもうないよ。そうね、でもやっぱまあシーンがね、一番メンバーの中で一番早くLINEくれたわけなんですけど、ね、もうね、あの0時のタイミングとかも俺らもさ、うん、あ、言うと誕生日だからって思って11時半くらいまでいるんだよ。でもね、11時半くらいからなんか しだしちゃうと、うん、あ、もう0時超えてたみたいな。で、だからあの LINE の通知で気づくみたいな。ふざけんなよ。やれよ、ちゃんとやれよ。ちゃんとやれよ。気づくって。まあまあね、会うから。もう長年も一緒にいたらそうなりますよね。今日会うから。そうだね。そういうことで、まあ今年もあ、誕生日プレゼントは、あ、今年もですね。まだ俺ら持ってない。そう、俺ら来てから。むしろ誕生日プレゼントは、いや、誕生日プレゼントだって概念ない。俺らからプレゼントの概念がないから。今年もジョブロットないんですけど、うん、残念ながら、うん、ないんですけど、うん、まあ、来年からやろ。そうだね。それがもう、また飛ばされるよ。俺とユキは、近いから。じゃあもうさ、だからユキとカズキそれ言うのやめようよ。来年からきっちりリセットして、ちゃんとやろ。うん、1人で何年か言ってるし、1人しかもその来年からってなったら結局で、りんちゃんだけやって終わる。いや、大丈夫大丈夫、1回、1年分俺らないもんな。だからそういうこと言うなって。言ったじゃん。もうさ、それちっちゃいこと言うなって。な、でも、ユータってさ、毎年、まあ去年とかね、今年はあれですけど、うん、結構さ、うん、祝ってるよね、俺ら。うん、まあ、すごい。お前らが自発的に祝ってるわけじゃないっす。祝ってるよな。そうですね。そうね。なんか、ね、いや、なんか俺は本人で企画するから。うん。大人数のパーティーも前行ったし。4年前。あ、俺が企画してないです。え、違うの。当たり前やん。もう自分で、俺が自分でパーティーを誕生日前で飲むんで。確かに、衝撃あるの見えるよ。痛すぎるだろ。俺ら目隠しされてあそこ連れてから。確かに、そうか、そうだ、確かに。あと、ゆうたんちにさ、ゆうたの実家の方にさ、あったね、あれ嬉しかったな。俺ら3人で行って、あれ嬉しかったよ。ゆうたのお母ちゃんと、お母ちゃんとお母ちゃんとゆうたのお母ちゃんと俺らね、内緒で話して、で、クローゼットの中にね、うち俺の部屋のね、クローゼットある、ね、ゆうたの部屋の中のクローゼット隠れて、うん、ずっと待ってたんだね、俺ら。基本的にもう、この話をすると、しんちゃんすっごい悲しそうな話になっちゃった。おい、しんちゃん、やめろ、やめろ、やめろ、しんちゃん、ひどいやつだよ、お前。あれね、いやお前も誰も見てない、今のこの話をするときのしんちゃんは、そうしかできない。親の顔ね、親の顔。最近ちょっと覚えたもんね。いや、もうここは俺よりも歴長いから。あ、そう。そう、諦める。かわいそう。でも俺もなんか、俺が入る前の話されるとちょっとそういう気持ちになる。いや、わかるでしょ。あ、わかるわかる。でもそれでいいんだ、みんなが楽しめる。それでいいんだよ。あ、待って、舞台の名残残るの。それでいいんだよ。ほんとそれでいいんだよ。すごい楽しい。じゃあ、次はしんちゃん一人でクローゼット行ってもらって。驚くな、実家いない。そんな驚く。それで、そうだよ、ゆうと実家いないじゃん。でもなんか来てるよ、コメントも。なんかやら一生タンプレやらないマットキッドさん好きって。どういうこと。好き。それに好きの良さ。この話がもしかしたら面白いから。いつもいつかあげるようになったらね、なんか逆にらしくないじゃんって。あ、なっちゃうのかもしんない。いや、でもあげよう、そろそろ。来年からやろう。今年はもう遅いから。そうだっちゃったね、来年からね。で、ゆきとかずきはもうそのことで根持たない。あれはあれでしょ。それをおかしい言ってるから。それをしてもらって。じゃあ、根に持ってない。なんかなんか、そういうこういうタイミングになってくれよって言うからね。言い訳みたくなっちゃってるけど、普通のこと言ってたもんな。俺らだって強んでないもんね。そうなんだ。大変だしな。まあまあまあ。いや、別に俺は。違う、俺はなんかさ、言ってくれよ、お前は。それはないな。まあ、来年ね。来年やりましょう。来年はやります。来年はやります、皆さん。今宣言しました。もうこれ宣言するみたいな。覚えてる。みんな覚えてる。企画にしよう、ちゃんと。うん、そうだね、企画にしたらいい。そうだ、確かに確かに。そうするとまたカズキ動画編集大変だ。ほらコメントも来たよ。来年からはやらないフラグって。フラグ立ってるよね。やるよ、絶対。行けたら行く方式みたいな。来年からやりましょうみたいな。しんちゃんいい人だって。ありがとうございます。しんちゃんいい人、しんちゃんいい人、いいね。でも正直さ、ゆうたのさ誕生日でさ、ゆうた自身がさ、一番この誕生日良かったみたいな。それ21歳の誕生日ですね。何？あ、でも俺2番目は1番とか2番とかつけるの嫌ですけど、アメリカで21歳からお酒飲めるじゃん。あ、そうなの。そうそうそう、そうなの。そうそうそう。で、その時働いてたバーのマスターに、
21歳の誕生日にサイパン連れてもらってやって、でそのサイパンの飛行機でビール飲もうって言われて、でビール飲んだら年齢確認されたの、キャビンアテンダントさんに英語で、で俺のドヤ顔でパスポート見せた時が一番気持ちよかった。誕生日、まあその誕生日も楽しかった、俺年でも21だよみたいな、そしたらなんか祝ってくれるのあの人たちって、おめでとうディズニーのキャストさんもね、ディズニーのキャストさんねやってくれるから。でも驚きで言ったらあのクローゼット一番だったかな。あだってあゆみに、なんかあゆみって僕のお姉ちゃんなんですけど、あゆみに急に出てきたの、どれあゆみ、確かにあゆみになんか部屋に行ってみてみたいな、プレゼント置いてるからみたいな、なんだよマジでみたいな、そういう感じの兄弟ってなんだよもう直接おリビング置いてないのみたいなことだったら、こいつらがさブワーッて言ってた、あの女遊びってバーッて言っちゃうからそれはなんかなんだろうね、しかもみんな出るわあれ2人の顔もいいんだけどね、リンペイマジかあれマジいいな。ちなみに俺はこうやってない、こうだったあの後でね、後であの後でちょっと関西あれがね掘り起こしたハグあると思います、掘り起こし芸人だからね、まだ、はい、さあじゃあ、早速というか、はい、続いてのコーナー行きたいと思います、はい、まあね、あの MV を見る前にですね、うん、ちょっとね、まあ制作時のことをね、うん、最初に振り返ってから、はい、これ MV の制作、そうだね、だから具体的なことは言わずに、うん、こういう感じで撮ったよとは言わずに、うん、まあ、MV の時のさ、うん、こんなことありましたとかさ、うん、実はこうでみたいなのを話していきたいんですけど、はい、まあ、まず最初にこれは言っときましょうよ、うん、初めて、うん、マッドキッド史上初めて、うん、深夜集合からの、俺記憶ないの間違えた急に俺ね、そう目の前に来てさ、そう実はね、OD フェスあるじゃないですか、いやでもその前に、OD フェスの前にその2日前もワンマンです、そうワンマンライブやってやって、次の日はまあ一応ね、お休みというのがまあそうですね、ちっちゃい日があって、OD フェスを、OD フェスがあって、衣装を間違えて、そうなん、衣装間違えて、ね、シングル間違えて、間違えて、うん、で、OD フェス終わって4時とか5時ぐらいかな、夕方、そうですね、そうだね、で家みんな着くの大体19時とか、うん、7時ぐらいに帰り着いて荷物入れ替えして、はい、そしたらもうまあだからね、お風呂入る時間ぐらいあったけど、うん、待ち合わせのとこに行くにはまあそう寝れないですよ、寝たら俺ずっと声かしてたいやあのパソコンの前でこいつそうで、深夜集合して、うん、でそこからあのみんなでね車で移動して、私やってあそうだね、買ったね、コンビニでおかしかったね、トイレも行ったけっつってな、そうで、ね、出発、優しいな行ったねっていう、そうだね、出発したんですけど、まあ、車の移動でさ、うん、大体、まあ、2時間くらい、3時間くらい、うん、で、俺ら4人はちょこちょこ寝た、俺、ガン寝したよ、俺も寝た、俺もちょいちょいかな、一睡もしなかったですね、で一睡もせずに、まあ、明け方ついて、うん、で一応明け方じゃない、2時に着いた、あ、そうだ、迷いに到着して、到着してすぐメイク、そうだそうだ、スタート、一人ずつ、でも早朝スタート、4時スタートだ、4時スタート、朝4時スタートの MV 初めてだったもんね、うん、いやもう間違いなく今までの MV 撮影で一番きつかったこれ断言できると思うまあなんかそのあれね、体力的なきつさ、そうね、気力がこう、何気力があるのに、そうそうそう、体がこう、ついてこない、ついてこない時は、ね、逆に、昼前ぐらいだったらもうハイになってる、そうだね、なんかね、うん、でも俺は昼前じゃなくて、その一番最初撮影の時が一番辛かった、しかもあれじゃん、あいにくの雨とか、ね、あんまりいい天気じゃなかったね、ちょいちょい雨降ってた、実は4時スタートのタイミングで雨降ってて、うん、でどうしましょうかみたいな、ちょっと待機ですみたいになって30分くらい待機してた、してたしてた、もっとしてた、もっとしてたっけ、でだからね、これ本当にこれからさ見るんちゃう、うん、マジそこを意識してほしいんだ、いや、うん、本当に確かに、てかまあ本当に俺らも見てないからね、そうどんな感じだったのか、確かにトレーラー出ましたけど、うん、どうぞ紙芝居見てるトレーラー使われてたとこだけあるか、そうあれだけでしたからねでもちょこちょこね映ってたけど、うん、実は遊園地で、うん、そうですね、遊園地で撮って、
まあでも衣装もそうだし曲調もね、うん、結構あのゆういちの、うん、何あ合ってたりぴったりだよ ね、うん、合ってたし、だからかでもそれこそ開演前にもうゆういち入って、うんうんうん、誰もいないところで撮影するし、あのね夜中っていうか真っ暗な遊園地がめちゃめちゃ怖いですよね。結構着いた時は真っ暗だもんね、うん、そうそうそう、なんかねあのゲームみたいなさ、うん、そうね確かにトイレが怖かった、そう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 トイレに行くまでのなんか怖い道のりだ、そこ怖くね、怖い怖い怖い、電気つけないとマジで怖かった、うん、出てくるんじゃないかと思うちなみに何がゴキブリか、ゴキブリゴキブリが怖い、ちつぶつ怖いね、ゴキブリがほらいいねいいね、今ね今完璧ね、うんうん、振り切ってた、幽霊が振り切ってた、ゴキブリが幽霊が出てくるのかなまさかマジで見てないからな、これじゃ、いやそうなんだよね、そうだね、そうでもその時間的にもさ今でほらいろんな MV 撮ってきたけど、うん、なんその2時に入って4時からスタートして、うん、だいたい午前中ぐらいで終わるのかなとかちょっと思ってたよ、それ撮れ高的にはね、そしたら結局夜までいたからね、そうだね、だ丸24時間ぐらいはね、うん、そうで、になるオーディフェスから考えたらほぼ、うん、お2日ぐらい、俺あんな俺さ初めてなんだってあんな俺オールは1日1回しかない、オールは1日1回かな、あんなに長く起きてた、そうそうそう、別のベルファイアで、みんなとボーリングとかさ、はいはいはい、昨日見に行った時は俺ガンデシだからさ、ああそうだね、うん、なんで寝れなかったんだろうね、興奮してたんだよ、やっぱり、うん、ライブ後でもあるし、うん、これから MV 撮るっていう、なんかさ、でもその朝4時スタートの前 その待ち時間30分は俺だけ死んでたよね、ゆうきマジきつそうだったね、あのねもう俺なんか動画撮ってなかったっけ、ゆうきは多分誰か動画撮ってたよマジ死んだ、もしかしたら今後もしかしたら見れるかも、だって2人になってたのゆうきね、疲れた時2人になるっていう、あれ携帯いじるのかな、あそうなんだ、だって俺なんかガンデシャツつけてさちょくちょく教えてくるなって、うん、見るために行くの、ああ確かに、ああそれはもういや途中から寝ちゃダメだと思って、あもうジャンププロジェクトそれも絶対寝れないでしょ、上がっちゃう、うわー絶対言いなくなった俺だって被災師匠、被災師匠、被災師匠でリラックス入っちゃうの、でも俺も最初は永遠を聞いてて、永遠まで結構寝れることまで熱いな、そうそう、でも出れなかった、まあでもほんとそんぐらい過去一僕たちも頑張った、うん、頑張ったね、MV になってるかなと思いますので、はい、うん、ちょっといろいろ覚えて語りながら、うん、ちょっとね、まずはね、本当に皆さんにはですね、うん、申し訳ないんですけど、はい、最初に、まずは僕たちが、うん、あじらすないいよ、これ本当に見るだけなんですね、これ、まあ、そうそのケーキは食べられないのよ、見て楽しむもん、今日はね、そうだからまずは僕たちが、うん、5人で、うん、MV を見て、はい、それの、まあ、いわゆるリアクションですね、リアクションすけ、リアクションを、ひとまず皆さんに見ていただきたい、どうします、あっ下の2人後ろ立ちます、うん、これはこっちに来る、うわーおこれはちょっとすでに来てしまってるんじゃないですかいやマジで初見だからね、さあさあさて、じゃあ皆さんいいんですか、もう行くな、待ってもう行くの、緊張する、なんかドキドキしてきた、なんか俺いるドキドキしてきた、なんか4人の、確かに、さあじゃあまずは、僕たちが、もうちょっと触ってんじゃん、触ってんじゃん、やめろよ、ちょっと今つまみ食いだったこいつ、今3秒ぐらいの、さあじゃあ行けるも行きます、僕たちで先に見ましょうか、ちょっと待ってね、音はこれ出しちゃって大丈夫ですね、緊張するね、行きます、お願いします、おわーおわーおいーいいよすっげー、このさ、天気がまたさ、うん、これ見たのかね、いい方向に行った、確かに、お、楽しそう、お、いいよ、うぇーおー、疾走感すげー、おお、いいね、すごい楽しそうだ、やばー、こんな感じで撮れてんの、すげえ、あれ、すげえ、大丈夫大丈夫、うわなんか問題らしいんだこれ、出るか、いや多分出ない、まだ出ないと思います、はいはい、いいね、遊園地いいね、あまだ出ないな、うん、うわいいねかっこいい、おーいいわ、あ、うわすげえ、
後ろについてるのダメだ。俺後ろに。へえー。わいい。いやーいやーめちゃくちゃいいやん。あ、いるよ。あ、後ろにね、いるね。第二の家族がいるね。後ろにいたね。わあ。なんか見てるだけで楽しいね。うわ、なんかもう懐かしいな。確かに。まだ1ヶ月も経ってないのに。おー、こんな感じで撮れてるんだね。すごいね。この撮影方法も初めてだったね。おー、ここね、ここね、ここね。え、こんなの撮ったんだ。こんなの撮ったんだ。俺たちしたりしろ。おー、あれは俺たちの、あの二人の別バージョン。そうそう、多分ね、別で撮ったからね。あー、見つけた。トムとジェリー、トムとジェリー、トムとジェリー。あ、楽しそう。いいね。めっちゃいいな。ぴったしだね、衣装と。ね。うわ、いいね。お。あのシーンを俺ちょっと伝えてるよ。あれね。あの、どこで来るか。ね。まあ、うわぁ、キリカどうぞ。すごい真剣。すごい真剣。いいね。うわぁ、これだけ変動とかないよ。うわぁ、いいね。めちゃくちゃいいやん。何これ、すごい。うわ、こんなよく撮れてるんだ、すごいな。うわー、これ一番いいな。すごいですね、今のか。いや、かっこいいね。相撲から抜けてくるとこ。わあ、すげえ。うわあ、いい。え、めちゃめちゃいいぞ。やば。え、これ結構すごい。素晴らしい。すごい。なんか今までにない。そう、俺たちじゃん。そのあれだよね、最初にこういう感じで撮ろうっていう話があったもので、俺ら想像できなかったじゃん。衣装の件に関してもさ、場所とかも、うん、それがなんかこう結局やっぱこうやってすごい、ね、ちゃんと一個一個当てはまるんだね。あ、なんかいいね。いいね。いや、ちょっと待って、これは超いいわ。感動する。あの、かっこいい、かっこいいけどさ、そうかさ、そう、あ、やっぱ思ったけどさ、この曲的にもさ、うん、今回こう楽しい感じで作るんだじゃん、うん、で、まあ、リーチャーの曲、あの、うん、ね、リードではあって、うん、なんていうかこう、MV もさ、みんな、こう、かっこつけるよりかは、うん、もう、うん、まあ、結構楽しんだ感じで楽しんでるのが出てる、うん、出てるね。今までとは違うよね。今までやっぱさ、そのダンス多めとかでさ、うん、バチバチだからね。やっぱザ・ダンスボーカル決めるぜみたいな感じで好きなんだよね、うん。いいわ、いいね。結構好きだわ。ごめんなさい、まだ皆さん見てないですよね。もう一回僕たちだけで見てよ。いいです。いや、俺もう一回見た。いやいやいや、え、いいの、すみませんね、ちょっと。いや、ジョークだよ。お前、ジョーク、ジョーク、大丈夫、知ってるだろ。俺ら2回目リアクション取れなくなるの知ってるだろ。確かに。そうだね、リアクション薄くなるだろ。いやー、これちょっと頑張ってよかったね、マジで。え、なんかさ、そのあ、まだ言っちゃダメか、うん、そうだ、何、まだ、まあ、この後映画さん見てから、うん、はい、ということで、はいはいはい、本日の配信は以上となります。あるいは公開も延期ですか。あ、そうですね、ちょっと2ヶ月ほど、2ヶ月ほど、はい、延期させていただきます。でもさ、ほんと最後のクレジットとかさ、ちょっとさ、なんかショートビルみたいな感じ、うんうん、ショートビル、マイケルですね。そんな感じで、かっこいい。あ、いいね。それ本当に思ってるかっこいい。マジかっこいい。想像以上の抜けてくるとこだけ。じゃあ最後それ見てから皆さんに。あ、ここ確かに、このあ、
もうちょっともっとさ、あのバンって出てくる、うん、ここだ、ここだ、この後だ、この最後歌った後だね、ブワッてそこだ、うわーい、ここすごい、うわーい、なんかいいね、めちゃくちゃいい、めちゃくちゃいいぞ。さてさて、じゃあちょっと、はい、お待たせいたしました。お待たせいたしました。お待たせいたしました。ちょっと待って、コメントは、コメント、おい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 、できてるよ、スロ来たいじゃないですか。もう待てないよ、早く見たいです。自分たち置いてかないで、海外の方も一緒に見てくれてるから、うん、蚊帳の外にされてる感がすごい。いや、今まで俺らも蚊帳の外にされてる知らなかった、ね、そうそうそう、何がすごいんやつって、いやー、すげえなー。いいね、あー、いいわ。これはちょっと、じゃあ、行きますか。行くの？これどんな感じで見られるんだ？普通に。こっちの、今の俺ら見たのと同じものを皆さんがこう YouTube 上で見れることになるんじゃない？この配信、限定の、限定というか配信先行を、一足りに公開。はい。じゃあ、一緒にさ、うん、あの、どうする？なんか フリーやろうぜ。あ、タイトルコールするじゃん、全員で。せっかくやし。まあじゃあ。これ合わないんだよな。合わないんだよ。うん、合わない感じ。まあ、ゆうたが、じゃあ、それではご覧ください。マットキットで。オッケー。ゴールド。よっしゃ、行こう。みんな行くよ。はい。みんな行くよ。見れちゃうんだよ、だって。今から。やばいな。見れちゃう。まあ、当たり前のこと言ってるだけなんだ。はい。やば。最速の気持ちくん。はい、すいません、すいません、いかないな、いかないだね、ごめんね、はい、じゃあ、ゆかさん、いきますよ、忘れたやろ、忘れたやろ、完璧に忘れたやろ、ご覧ください、それではご覧ください、マットキットで、で、俺ら全員で、あ、わかりました、すいません、いきます、それではご覧ください、マットキットで、ゴールドメダル。Bye.
イトアップスピードでブリッジシットフリーなりた自分になりフェクト I'm giving up Don't stop カッコロコカレル You're different さないでよはい、はい、ということで皆さんいかがだったでしょうか、はい、いやコメントもたくさんありがとうございます。ありがとうございます。いやいやいや、いいねいいね、あれ今ね改めて僕らも見てたんですよね。いいねいいよ、これはいいよ、いいねいいね、めっちゃいい。いやもう本当になんかいいね、語彙力なくなってる。これ撮影自体は結構大変だったじゃん、あの重いさ、ね、やつを背負って走ったりとか。そうだね、いや、多分分かんないよね、分かんないよ、どういうものじゃあこうやって追われてると思ってんじゃない、うんうん、まあちょっとじゃあそこら辺も含めて、うん、あのさっきね、MV のね、内容自体なかなか話せなかったので、ちょっと、うん、ちょっとゆったりと、ゆったりとっていうかゆっくりここは話していきましょうか、はい、じゃあまずね、本当にこの MV ですね、うん、ダンスより走るシーンの方が多かったよね。多かった、全然多かったね。あと、いきなし早朝一発目坂道ダッシュ、ガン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 、しかも何回走ったからね、うん、15本ぐらいは走ってる、はい、朝5時足痛かった。それに、まあまあな傾斜の坂をダッシュするという、うん、そしてあとはね、ちょうどさ、多分そのシーンは最後の、うん、ね、最後の出てくるんですけど、ね、やっぱカメラマンさんとのさ、うん、そうね、俺らがめちゃめちゃ早すぎると追えないもんね、映んないから、うん、だから綺麗に5人映るように、るようにでも嘘っぽくなく、そうそうそう、ガチで走んなきゃいけない。やっぱね、俺らもそこさ、合わせて走るの簡単だけどさ、そしたらさ、ちょっと全力感ないじゃん。そうなんだよね、それのね、調整というかさ、うん、それも難かったよね。そうそう、やっぱりしんくんが絶妙な速さだったね。うん、絶妙だったね。絶妙だ、しんちゃんね、俺さ隣だったじゃん、隣だったね。しんちゃんより俺スタート遅れて出たんだけど、そう、ね、そあれで全員が一緒に出ちゃうと、そうそうそう、手前しか見えないから、うん、出たんだけど、気づいたらしんちゃん抜いてる。しんちゃん遅い。宮崎のね、時間軸で走ってた。しんちゃん遅いさ、あとはね、すごいギャルみたいになってたもんね、途中。岩木さん、走ったー。危なかった。そう、なるほどね。そう、走りづらかった。うん、グランズさん使わせていただいたんですけど。でもなんかいい感じのトップシーンが使われてたね。いや、そうだね。ね、いいテイクが、うん、あと、さっきね、雨降っててとか言ってたけどさ、うん、この日本当に、霧、霧もそうだし、霧すごかったんですけど、うん、スモークもプラス焚いて、うん、逆にその霧がもしかしたらいいやつ出てたかもね。今見るとそうだね、うん、狙ってあの霧から出てくるところを何回もやつもね、うん、だから晴天だったら晴天で違うバージョンだったかもしれないけど、うん、そうだね、全く違うかもしれない、ね、でもこの霧がむしろ雰囲気つぶそうついてるよね、すごい良かったのかもしれない。でも本当なんか晴天よりこっちの方がマットリットっぽい、うん、確かに確かに、うん、そうね、どれだけ感じたち泥臭い泥臭さは確かにあるね、すごい出てるね。で、それぞれね走るシーンでは、うん、実はね腰にね、そうだね、すごい、そうね、全員やったよね、全員やったから、ごついボディーマウントみたいな、そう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 、なんかこの辺からだ、リンちゃんだこの辺で、俺だったらこの辺だったかな、そうだね、みんなそれぞれ、それぞれ、そう、多分あると思うんだけど、それぞれそうだね、そのシーンで多分使われてる、使われてる、顔寄り目の、うん、ところはそれぞれがいるわけじゃない、そう、カメラマンさんがカメラを並走して走ってるんではなく、うん、俺らの体にカメラを取り付けて、そうなんです、そして俺らが走るという、うん、しかもやっぱ MV だからさ、そんななんか GoPro とかちっちゃいのじゃなくて、うん、もうがっつりこう本格的なカメラ、あれめっちゃ重いのが全然いいカメラ使ってましたよ。
僕としてはですね、撮影中もテンション上がってしまってね、別の観点で見たずっと言ってたもんね、なんかあれやばいな、うん、そう、カメラマンさんとも、うん、いいっすねいい気がするずっと話だったね制作の人が、こいつ何なんだろうなんだろうでもあれ結構きつかったっすよ。きつかった。あれで結構その太ももが痛くなっちゃって、ここに走ったらめちゃくちゃ当たっちゃうの。そうね。で基本的に走るシーンが全部最初だったから、うん、あのダンスのシーンはほぼ最終うもう全ての何疲れが蓄積した時に踊ってたもんね、うん、そうだね。全部走り終わって撮ったもんね、うんうんうん、あとダンスで言うとさ、うん、今まで僕らあの MV はさ、うん、フルで踊ってたじゃん。そうだね、確かに全部踊ってたじゃん、うん、今回サビだけだもん。確かそうだね、他踊ってないね。踊ってない踊ってない、そっか、サビ以外踊ってない。そうだね、それも初めてですね。初めてだね、うん、だからなんかよりあのミュージックビデオって感じがして、うんうん、ちょっとさ、俺らもさ、普段全部ダンス踊ってるからちょっと心配だったよ、正直。そう、大丈夫なのみたいな、え、サビしか踊ってないよね、もう。そうそう、持つこれね、みたいな、あったけど持ってた、なんで、もう何でだろう、もう絵のね、そのもう、もともとこういう感じだったから、うんうんうん、いや、すげえわ、すごい。あと、あの、走ってないソロシーンあるじゃないですか、うん、走ってないソロシーン、うんうん、あの、それぞれがなんか、あ、場所になってね、はいはい、どう、あのシーンとか、どうでした。なんか俺はもともとピンクの車の後ろだったの、うん、でもそれが変わってあのなんかジェットコースターのなんていう鉄柱みたいないっぱいいろんな色があるところで撮ったんだけど、結構それが広がりが良くてめちゃくちゃいい背景になったから、うん、そうなんか楽しかったな、うん、でもあれはその喋り方はそういうこと、小学生、小学生受けてったねそれぞれどこだ、あれでリンが俺もみんなの最後、うん、最後、あ、そうだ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 、どこで撮った。俺はね、あの、最後に踊ったところに、カメラみたいなお店の中、お店あそこの前、あ、そうだ、へぇ、なんかあの、パラシュートじゃないけどさ、そうそうそう、あったね、あれパラシュート、なんだっけ、パラソル、パラソル、うん、あれだから、そう、パラソルがあって俺ね、こういうヘリに乗っかってるの、だから、動くのにさ、うん、いや、細いから、ヘリあったな、そう、細いから、はいはいはい、相当頑張って、なんか適当に上で起こしてるからさ、なるほどね、そうそう、で、ゆうたは店員だって、店員じゃない、俺はもうレストランですね、うん、だからなんかね、メニュー頼むみたいな、メニュー頼むみたいなやつもね、机にいたもんね、そうそうそう、あの昔さ、あのさ、ファミリーレストランとかにあったさ、100円入れたらおみくじできるやつ、あれやつ、あれあってさ、懐かしい、そうそうそう、故障中って書いてあった故障しとったレストランでね、それ MV 関係ないよ、全然関係ないですよ、故障してんな、出てないでしょ、だってもしかしたら出てたかも、ちょっと出てそう、いや、あの、俺がなんか Yeah, I'm number one ってやってるところでもしかしたらおみくじ出てたかもしれない、いや、探せみたいになるからやめておみくじ機を探せみたいな、で、俺があの、巨人のあぁ巨人の前、一番、巨人の前、巨人ね、絶対カズキだろ、映り込んでましたね、巨人が、あ、そうそうね、俺らの後ろ、俺らの後ろね、そう、ガスしたのね、映り込んでたけど、あれは絶対カズキ、めちゃめちゃでかかった、あいつでかいよな、でかかった、あいつはでかい、確かにあいつ、トムだっけ、確かトムって言うから、ね、名前書いてあった、名前書いてあった、確かにトムだった気がする、トム、うん、あったよ、トム心なしか顔もちょっとカズキに似てたしね、ちょっと寄せてった、俺が寄せてた、あ顔出てた、意識顔出てた、カズキのそのシーンだってもうほぼ足が、足だ、あの人の足、巨人がでかすぎて下から行っても足し腰までしかなくて、で、ゆきが車の、うん、そう、車がたくさんあるところで、そこの上で踊ったりしたんだけど、うん、ちょうどね、ラップ終わりでこう手を挙げた時とかにジェットコースターがわーって、そこちょっと後でまだちゃんと見えてないからだけど、じゃあタイマーの、そう、カメラさんが、いや、めっちゃ良かったっす、今のジェットコースター、あの車良かったよ、なんかあれ椅子みたいになってるんでしょ、そうだよね、え、なんか要はなんか2人掛けでこうやって車に座ってるみたいに飯が増えるみたいな、そうだね、確かに飯食べるそうだね、飯食う、え、え、だからめっちゃいいの、そうだ、そのフードコートじゃないけどさ、そんな感じだった、いっぱい並んでてこう横座りでなんかこう食べれるみたいな、でもその、なんていうの、俺はさ、割とその周りに物があったから、うん、結構撮影しやすかった、乗ったり、降りたり、はいはいはい、そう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 、そうで、あの、全然あの、これ一番最初に話せばよかったんですけど、うん、実は今回ね、うん、あの、遊園地は、はい、那須ハイランドパーク、那須ハイランドパーク、はい、で、撮影させていただきました、はい、ます、あの、早朝の方はね、貸し切りで撮影してて、うん、で、あの、普通にその日営業してたからさ、そうだね、修学旅行とかもね、そうそうそう、そうそうそう、あ、なんならあの、ダンスしてるシーン、
全然人いたよね。いたね。いたいたいた。でも止めてくれてね。そうそう、あとあの俺らの後ろでそれこそジェットコースターとか、うんうん、使われてないと思うけど、あの踊ってる最中にあのね、あのプカプカ浮いてる人だった。ちょうど俺らの真上はあのチャリンコこぐさ。チャリンコこぐさ。チャリこいつだ。こいつら何こいつ。俺だってこれつけた時いたでしょ、お客さん。あ、いた、全然いたでしょ。走った時ね。そうそうそう。ゆきさ、うん、あれ滑ってたじゃん。あ、うん、あれはもうよくぞ気づいてくれた、はいはいはい、あれ、いや、ちょっとゆきなんかアクションできないですかね。おなんか滑ってギリギリで回避するみたいな。わおすごい。 できれば回転とかってなって、やるしかねえなと。お回転しながらこきながらスッて何回か撮影して、結構ここもすごい、すごい、それ自然だった。よかったよかった。で、自然だったし、俺なんならさ、ゆきがソロで、うん、カメラつけて走ってるところ見てたの。そっかそっか。俺好きだったから見てたんだけど、うん、その時はガチで滑ってたじゃん。ガチで滑ってた、バンバン滑ってた。危なと思って、あのカメラも重いからさ、そのままガチャン。そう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 。あ、そういうことね。そう、あのその使われた部分ではなくて、そうそうそう、別のシーン、別のシーンで、ここ胴体にみんなつけてリップしたよね、多分、うん、で、その朝雨降ってたからさ、うん、そうそうそう、地面が濡れてて、俺一番最初だったからさ、ボディのやつが。で、こうなんていうの、あのラップの後半になって、ちょっと、シュエイヤーとか言うときにテンション上がっちゃって、ちょっとこうやったら、ストップ、キュンってやって、このままリップしてた。でも、ガキロソちゃん、でもちゃんとカットかかってないから、そのまま突っ走ってました。むしろあのカメラマンさんの方がカットかけようかなみたいな。そうそうそう。あれ、疲れてるかな。結構滑ったね、でもね。そうなんですね。そう、俺としんちゃんのシーンもさ、階段だね。から俺が追いかけて、で、しんちゃんがお尻ペンペンしてみたいな。そう、あれさ、俺ら3人見てたんだよ。そりゃあね、うん、すごい。上から、上から、マジ、うん、なんかコメディー感あるめっちゃコメディー好きが。そうなんでアメリカのドラマで。でもなんかそういう、あれだ、そういう指示が、指示がそういうので茶化して、走って逃げてください。なるほどね。で、カズキが追いかける。そうそうそう。多分俺のやつはあれだよね。多分森ゆきが先頭にいて、俺がユータを見つけて、そう、煽って、ゆきに逃げようぜっていう。そして、ゆき走ってくんだけど、そうそうそう、俺ら全員で止まるとき、シュッシュッシュッ、もう滑ってるからさ。そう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 。そうだね。いや、でも本当なんかもう懐かしいから、これ懐かしいえ、オーディングスってことは1ヶ月前ヤコちょうど。うん。うん、遠い昔に撮影したね。走ってる時にさ、そうそうそう、その周りの人知らないわけじゃん、撮影、うん、で、なんかお肉売ってるおっちゃんがいて、その人に何撮影って言われて、であ、そうです、仮面ライダーって言われて、違います。よくどうだろうね、仮面ライダーよくやってんだろ。変身するっていうのはありますよ。あー、でもぽかった。確かに。あ、そうだ、あとあれだよ、 MV で初めて見たけど、うん、あの僕らのスーパーターメンの衣装。あー、そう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 、あれあれね。そう、最初どうしようかってなって、うん、アリーちゃん提案のもとに、うん、こうテック系というか、うん、こういろいろ集めてね、うんうん、なんか確かにないね、 MV でああいう感じなんかない。これはラグがもしかしたら近いのかな。スポーティーだけど、こうどっちかといったらこう、なんていうの、ちゃんとこう、おしゃれ、うん、そう、うん、でね、あのスタイリストさんにあの結構さ、持ってきていただいて、うん、あの必然的にね、あのそれぞれ決まってたわけなんですけど、うん、俺が、オーバーオール、うん、あー、すごいなーって。必然的にオーバーオールになってたよね、俺が、うん、なんか、うん、なんか、あ、なんなんだろうね、あのさっささっさ決まっていく感じ。いいよね、あの、一抜けピンの感じあるよね、うん、俺、あそったもん、大体こっちだけ。ユキは、いっちゃん自我がなってるの、確か、うん、最初は、なんか、整体師みたいな。整体師になってた。あ、そうだ、あの写真ないのかな。あれ、ないですか。あれマジでか。超面白かった。テックでさ、おしゃれなので、色味もこうすごい、なんていうの、肩とかも張っててすごいいいんだけど、俺来た時にもう、あの、で、写真あれ今日は完全にね、今日は背中ですからね。いや、でもね、この人たちね、悪いよ。白いタートルネックとかハイネック着たら全部整体師。俺だってフェイスの時ずっとさ、あ、そうそうそう、いや、そうそう、整体師いたわ、整体師いた。でも俺、これがタートルネック着たら田村マサだから。あれは、あれは違う、あれはもう田村か、あれは田村マサです。あ、マジ。でももうね、あれは田村、そうだよ。整体師、しかも俺整体師下アミアミだから。あ、そうだ。あとあれですね、あの最後の方で出てきましたけど、俺らがさ、さっき全員で見ててさ、うん、あのシーン待ってるんだけどって言ってたシーンは、うん、それぞれがあのスローモーションで、うんうん、走るね。そう、あのシーンが実はね、あの日の MV の
最後の撮影があれだったんですよね。そうだね、一番最後ね、ダンスも終わってもこれのみ。そうそうそう、それぞれがあの本当に一瞬なんですけど、あの駆け抜けてる感じ、うん、本当に一瞬って本当これぐらいですよ、距離、うん、ここから2歩ぐらい、2歩ぐらい、うん、ダッシュ2歩、この1歩2歩で、うん、あの顔が使われてるシーンね。で、走るのは普通に走ってるんですけど、うん、あれカメラ側の設定でめっちゃスローモーションにして、うん、あの一瞬使ってるんですけど、やっぱむ難かったよね。そうだね、難しいね、一瞬の表情じゃん。そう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 、めちゃくちゃ難しかった。で、俺が一番最初に撮ったんだけど、カスキが一番苦戦したんだ最初。なんか、うわーっていう感じで言ってくださいみたいになって、うわーって言ったら思いのほか早い、めちゃめちゃスローモーションだから、うん、あのうわーの感じがそのあっっていう感じで言ったんだけど、スローモーションになると思う最初すごい顔してたもんね。すごい顔してたよね。これらもなんで反応してるの俺もさ、自分でそんな口開くんだってぐらいさあ、もうバッカーどっちかってやっぱ切れてたねそうだね、切れてた。わーバッカー言っててさ、ちょっともうちょい抑えめで抑えめでって言ってたねで、俺が多分結構撮ったのよ、うん、その後抑えめで撮って、うん、で、最終的にあのめちゃめちゃ真剣に走ってるシーン、うんになったっていう、それが使われてすごい、ね、すごいいいね。でも俺、まあ、もしかしたらあのふざけたあのめちゃめちゃ変な顔使ってくるからちょっと期待してたよ。なんでだよ、なんでだよ。実はですね、ゆうたはね、ゆうたはそう、一番最後で、ね、2分の撮影のもうゆうた終わったら、これ終わったらもう全てクラップアップですって時に最後ちょっとふざけてさ、一回振り入れてですよ。で、1テイクふざけたのを入れたんだけど、でもそれはもう動画持ってるから、そしたらもう、ね、動画じゃねえ、画像写真、写真があるたびにユキとかね、マネージャーさんからその LINE が送られてくるその写真が多分世に出ることないかもしれない。ないよ、出さない、今後出そうぜ、出す、うん、MV 公開されたら、うん、使えるから、まあ、いいっすけどね俺は別に、まあ、本人強化が降りた、降りたら何でもいいあれカメラ目線なのか、腹立つなこっちにいるんだねいやでも本当にいい MV、うん、仕上がりましたね。ありがとうございます。ありがとうございます。いやー見てほしいね、いっぱいいろんな人に。そうだね、これダンスボーカル、まあその歌って踊るけど、うん、ラップもあってね、うん、だけどいろんな人見てるの楽しいんじゃないかな。そうだね、まだね抵抗ある人とかいるから、うん、世にはこう、うん、ダンスボーカルなんかこういかちんじゃないみたいな、うん、でもそれはちょっと払って見てほしいな、うん、いろんな人にこう宣伝というか送ってあげてください、うん、そう、この後ね、11時から、うん、あの23時から、うん、のプレミア公開されますので、はいはい、ぜひそちらもよろしくお願いしま す, します。さてさて、ちょっとあの早いものでもうお別れのお時間になってしまいました、うん、はいはい、じゃあ最後ね、告知の方していきたいと思います。じゃあゆうたさん、はい、告知よろしくお願いします。まあ、今見ていただいた、はい、僕らのフィフスシングルゴールドメダル7月7日に発売されます、はいはい、ですね、昨日ね、昨日というかごめんなさい、今日ですね、今日の、0時に先行配信がすでに始まっておりまして、はいはい、音源もね、聴けるので、うん、ぜひ楽しんでもらえればなと思います、はい、お願いします。そして今回ですね、TikTok と LINE MUSIC で、はい、キャンペーンを開催することになりました。じゃあ、この TikTok のキャンペーンの説明をユキの方からお願いします、はい、TikTok キャンペーンはですね、はい、こちらでございます。これは何、画像が出るかな、ドドンドドンとドドン、ですね、今週末のリリーベからですね、ゴールドメダルの撮影が可能です。よいしょ。さて、まあ、私はあの福岡、はい、そうだね、福岡になりますが、今回はですね、ちょっと TikTok と LINE MUSIC、まあ、キャンペーンということで、うん、あの TikTok にちょっと力を入れようという試みをしましてですね、はいはい、まあ、マッドキッドフォーカス動画コンテストというものをやらさせていただきます、はいはい、期間はですね、6月19日から7月11日となっております、はい、で概要なんですが、まあ、TikTok に上げるって言っても何上げていいかわからないとか、はい、ただ上げるだけだとさ、どうなんだろう、これでいいのかなとかあるので、まあ、そのリリースイベントでこのゴールデンダルをまず撮影してもらって、このね、フォーカス動画を TikTok にアップしてくださいということです、はい、でフォーカス動画っていうのは、まあ、その自分のね、いわゆるまあ推しですから、あらとか、あのモニターのね、モニターのスピーカーの今日はどこにもないですよ、PA さんがかっこいいマイクのマイクのメーカーまあこれはね、まあ、基本的にどんなフォーカスをするのかはあなた次第ということですが、はい、まあ、そのゴールメダルという曲をね、うん、こう聴いてもらうとともに、うん、僕らの魅力も一番知ってるのはファンですから、うん、そのファンがここのシンク見てほしい、ここのユウタ見てほしい、ここのリンちゃん見てほしい、このカズキ、ユウキ見てほしいっていうところをこう切り取って、うん、もう長さも15秒から1分、もう
どこでも大丈夫です、うん、とにかく TikTok でこういろいろあの宣伝していこうということになっております、うん、はい、ぜひ、ふるってご参加ください。お願いします。お願いします。そしてこの TikTok はですね、実はあの LINE MUSIC さんとすごい密接な関係がありまして、うん、それをしんちゃん説明していただきます。はい、じゃあ続いて LINE MUSIC の企画を発表します。お願いします。目指せゴールドメダル LINE MUSIC 再生回数キャンペーン。はい、期間は明日の6月16日から7月7日までです、はいはいはい、マッドギットの新曲ゴールドメダルが6月15日より各サブスク配信サイトにて先行配信中です、はい、ぶっちぎりでゴールドメダルを手にしたい僕たちマッドギットから皆さんにお願いです、はいはい、アクセルみんなで LINE MUSIC のデイリー1位を目指しましょう。お願いします。はい、マッドギット、はい、あれ期間中マッドキットのゴールドメダルが LINE ミュージックの上位にランクインするごとに、マッドキットの原点ともいえる楽曲のスペシャル動画を撮り下ろして YouTube に公開いたします。取り返した取り返したよ。いいよいいよ。まあね、最近なかなかねできなかった楽曲とかもあるんですけど、まあそうですね、この特別な機会に改めてやろうと思っているので、はい、ぜひ皆さんご協力の方よろしくお願いします。お願いします。ランクインするごとにですね、企画がこちらになってます、はい、LINE MUSIC 100位以内にランクインすると、はい、チェンジパフォーマンスビデオ公開。おお、チェンジやばし。はい、そして LINE MUSIC 50位以内にランクインするとオールデイオールナイトのパフォーマンスビデオ公開します。素晴らしいね。なるほど、はい、スパートもあるよ。そして LINE MUSIC 30位以内にランクインすると、はい、Stay With Me パフォーマンスビデオ公開。おー、いいね。パフォーマンスってことは踊りますか。 Stay With Me 踊ります。踊ります。はい、LINE MUSIC 10位以内にランクインすると Freaking You パフォーマンスビデオ公開。なんだっけ。そしてですね、なんと LINE MUSIC 1位にランクインすると Change All Day All Night Stay With Me Freaking You を含むセットリストのミニライブを無料開催いたします。はい、とんでもないですよ。開催ゴールドメダルを100回以上再生してくださった方の中から抽選で30名様をご招待します、はい、再生回数が多いほど当選確率が上がるので、ぜひ皆さんご協力の方よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。いや、今コメントでもう来てるんですけど、うん、とんでもない企画だと。いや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 、これ結構難しいっちゃ難しいんですよ、実は。あ、そうですか。そうそうそう、あの LINE MUSIC、そのさっき言った TikTok とのこう、うん、なんていうの、親和性っていうのがすごいあって、うん、やっぱ結構 TikTok で回ってる曲っていうのがランクインしやすいっていうのがあるんですよ。だから、ね、その LINE MUSIC でこう聞くっていうのも含めて、うん、あ、それもそうだし、こう TikTok で動画を上げるっていうのも一つこう、うん、なんていうの、こう助けになるというか、うん、でこう、まあ、僕たちもね、その TikTok は逆に LINE MUSIC でランクインしてる曲で動画を撮ろうって人が多いんで。あ、そうなんですよ、ね、だからこの両方を一緒に頑張ってみて、うん、こう少しでもね、ゴールドメダルをこういろんな人に届けたいなと思いでやってるので、これを一瞬でもランクインすればいいんです、はい、実は。なるほど。そうか、一瞬でもランクインしたらこれがもうできるっていうことですね。そうそうそう、瞬間で1位を取ればいいっていうことね。なんかいけそうな気もする。だから集中的にガッていったら、そうだよね、ガッ、うん、ガッ、ガッ、ガッ、集中的にガッっていったらで、だからそのピンポイントでガッっていけないんだそれはもしかしたらいける。お泊まりしてんじゃないそしたらね、あるかもしれない。いや、全然。いや、てかね、ちょっと本音を言うと、ちょっとやりたいこれらの曲をだってこんな機会ないよ。やらないから、本当に僕たちも、まあ、これこのお客様が言うのもなんだけど、うん、やらないから。さまざまな事情があるんですが、それは俺らがやりたくないそれはやりたくない、誤解を生まれる言い方でしたが、さまざまな事情があるんだよ、ね、あってやれないんだけど、今回はその瞬間的に1位になると、うん、やれるという、やっちゃっていいんじゃね、はい、っていうね、うん、そうね、あ、やっちゃう、あとね、ゆきはやっぱりあのその TikTok とかさ、うん、LINE MUSIC の方もね、うん、結構あの、なんていうの、調べるじゃないけどさ、うん、やっぱゆきのあの TikTok の情報があるじゃないですか、うんうん、やっぱ頑張ってやってくれる。そう、だからこれは結構 TikTok 今回ね、うん、あのいろいろこう内部で話し合っていろいろこう企画を進めていく中で、うん、やっぱこう情報っていうのをすごいゲットしたので、うん、それをみんなに共有しながら、それはファンにも共有して、うん、こういう例えばね、タグ付けってどうしたらいいんですかとか、そうだね、難しい、いろいろあるんだよね、うん、そういっぱい付けすぎて実は良くないとか。おー、なるほど。あ、そうそう、あとそのね、フォーカス動画を上げる時も、うん、ゴールドメダルの音源をね、うん、上から載せて、であの
ゴールドメダルの音源をゼロとすれば、そうゴールドメダルの音源に行った人が俺らのフォーカスが見れるわけ。なるほど。そういうものとか結構あるので、確かにあの分からなかったらぜひもうあの聞いてもらって、先生が言ったらね、配信とかするので、うん、あのこう一つ一つ潰して、うん、ちょっと一個でもね、あの多く動画出して頑張っていきたいと思います。お願いします。お願いします。本当にあの皆さんのね協力なくしちゃ成し遂げられない、そうだね、そうだね、ぜひ皆さんよろしくお願いします。お願いします。そしてこの後いよいよ MV プレミア公開でございます、はいはい、さっきね、一足先に見てもらいましたが、ぜひプレミア公開でも楽しんでいただければなと思います。お願いします。そしてですね、あの YouTube のおすすめにも乗りたいので、はい、ぜひね、あの見たらですねコメントといいねをしてくれるから、なるほど、あのなんかねコメントといいねが多いとね、うん、YouTube のおすすめにも乗りやすい、ね、らしいので、うん、なので、皆さんね11時から公開されますので、そちらの方もよろしくお願いします。お願いします。ということで、盛りだくさんな、今日のね0時切り替わったタイミングから、うん、サブスクダウンロード開始から、うん、今日ツーマンから、うん、ゆうたの誕生日から、うん、はい、もう成功公開から、はい、そしてこの後11時から、すんげえいろいろあんな今日、すごい盛りだくさんな一、うん、日でしたが、はい、ぜひともね、まずは本当にこの後すぐなので、はい、MV の方見ていただければなと思います。はい、お願いします。ということで、以上、はい、配信は終わっちゃうんですけど、はい、またすぐ、すぐ。MV でお会いしましょう、はい、ということで以上マットキットでした。ありがとうございます。ガッとコメントしてね、ガッとコメントしてくださいね。バイバイ。ありがとう。ゲットコメント。